今回はですね、お二方、梅沢さんと長屋さんにお話ししていただくことにしました。で、今回はの依頼はなぜかというとですね、観光庁とか多分最近、特にコンペ系でやられる方はご存知かと思うんですけれども、結構ナイトタイムエコノミーという関連の事業が非常に結構コンペで出てきてるんですよ。で、そもそもの話で、よくある先入観としてですね、ナイトタイム、エコノミーっていうのか、ナイトタイム、夜の時間を過ごすということになると、ほとんどの話では、例えば東京だともう夜遊びっていうイメージが非常に強いだと思うんですよね。特に日本人の中で。で、ただその裏としてって本当にそうなのかっていうことを、もう一度多分皆さんの認識もちょっとお伺いできればなっていうこともあって、そしてそもそも日本でこれから国が推してるそのナイトタイムエコノミー自体は、本当に夜遊びなのか、本当の解釈としてどんな解釈があるなのかということをもうちょっと皆さんにお話しして、いろいろと理解していただいた方がいいんじゃないかなと思います。で、その中でですね、こちらのグループですね、推進委員会でナイトタイムエコノミーをですね、結構サポートしている組織がありますので、こちらは梅沢さんと長屋さんも結構今、熱心にやっていただいているような取り組みでございます。これをもうちょっと皆さんに共有して、で、今から、コロナの状況もそうかもしれないんですけれども、来年、再来年で外国人が日本にやってくるときに、より満足度を得られるように、そして、やっぱり、商品格を高めるために、やっぱりそのお金を落とす取り組みをたくさん準備しなきゃいけないので、むしろ今、もうちょっと冷静な目線で引いた上に、何が必要か。今、これから来年に向けて、どんなものか、どんな取り組みが必要になるかっていうことを、今のうちに学んで、取り組んでいっていただきたいなという思いがあって、お二方をご紹介させていただきます。で、今回私の中では一番、これが一番自分の中ではかゆいっていうところですね。ぜひともお二方に期待してお話ししたいのか、そもそもナイトタイムエコノミーっていう解釈としては、どういう価値があるのか、どういう意味で捉えるなのか、本当に夜遊びだけなのかっていうことをもうちょっとフォーカスして話していきたい。そしてなぜ国がナイトタイムエコノミーについて最近は結構耳してるけど、なぜ国がそこまでを推してるなのかっていう。そして実際に日本で、やってる事例とか、地域で取り組めるそうなことってどういうものなのか。で、今後の展開と期待についてですね、お話ししていきたいなと思っております。ではですね、早速なんですけれども、セッションをスタートしたいと思います。梅沢さん、長屋さん、お願いいたします。じゃあ、まず、長屋さんからでお願いしたいと思っております。よろしくお願いします。はい。長谷と申します。よろしくお願いします。梅沢さんすいません。今、なんかお話されました。あ大丈夫かな。はい。もくもくします。はい。お願いします。はい。すいません。よろしくお願いします。長谷と申します。ちょっと、簡単に、じゃあ、プロフィール、ごめんなさい。用意してなかったんで、今、PC に、貼ってあったやつをちょっと雑にちょっと見せながらになっちゃうんですけど、ありがとうございます。共有で、共有できます。はい、ありがとうございます。長屋と申します。もともとはですね、リクルートっていう会社に、大学を卒業して、その時はですね、普通に情報誌の営業をやったりとか、ゼクシーとか、それこそ、AB ロードですね、編集をやって、割と海外とか、旅行っていうところでは、その販売収入がメインの雑誌業界で、雑誌が超売れてる時代に、広告収入のために記事を作るみたいなことをやって、ちょっと編集力を鍛えてですね、その後になぜか東京ガールズコレクションっていうイベントをですね、今も、無観客でやってて大変なんですけど、立ち上げることになってですね、で、その時にチーフプロデューサーとして、あと、博報堂と一緒にマーケティング会社を作って、それはTGC の運営及び、女性向けのマーケティングっていうことを事業の核にしながら、代表取締役をやっていましたと。
で、まあ、日系ウマオブザイヤーとかいただいたりしたんですけれども、その後、なぜか吉本興業に行ってですね、はい、役員としてですね、お笑い以外の、事業を開拓する、お笑いっていうか、その面白く伝えるみたいな、まあ、割とこう PR とかマーケティング畑なんですけど、楽しく伝えるってこと、非常に訴求力が高いし、コンバージョンもするので、そういうものをいかにこうビジネスにできるかみたいなことを、海外の開拓とか、まあ、今、吉本も、万博で割とフロントに立ってましたけど、私が、まあ、この会社入った時に全くもって大阪府と事業してなかったので、普通にプロポーザルを申請するとかですね、割とそういういろんな省庁とかにですねプロポーザルを申請するみたいなことをやって、事業を形にするっていうことをやっていまして、まあ、今はもう5年前かなに退任して、まあ、とはいえエグゼクティブプロデューサーみたいな一番怪しい肩書きを持ちながら、今は立教大学の経営学部の客員教授 と、梅沢さんさんと斉藤さんにですねお声掛けいただき、ナイトタイムエコノミーの推進協議の理事もしながらですね、はい、普段はですね、まあ、まあ、民間事業者の企画とか、プランニング、マーケティング、PR みたいなコンサルティングとか、一応 TGC とかも作ってきたので、まあ、そのメディアとか事業のプロデュースとか、まあ、割とこう何やってんのって言われると一言で答えづらいような事業をしていますと、はい、いう感じです。で、お声掛けいただいたのもですね、まあ、梅沢さんは、何でしたっけ、私が TGC やってる時の有識者ですよね、なんか、フルジャパンの。そこで出会ったと思うんですけど、はい。で、まあ、お二人が、不衛法を改正されたりとか、やっぱり、まあ、政策を進める中で、まあ、その、実業部隊がいないということで、そこを、高谷さんちょっと今手伝ってもらえないかということで、まあ、私はまあ、しかも、まあ、まあ、皆そんなにぶっちゃけ話でクライアントワークにちょうど疲れていたので、まあ、そういう仕事もぜひちょっとやらせていただければということで、参画をさせていただきました。で、今やっている事業というか、観光庁で、手掛けている、仕事がですね、まあ、昨年からなんですけれども、先ほどちょっと画面にも映っていましたが、何でしたっけ、これじゃないな、これじゃなくて、夜間のですね、インキュベーター事業というですね、資源化さんの事業の、夜間事業なんですけれども、そちらに対してですね、まあ、事業自体が、まあ、良質に継続性高く納品できるようにするということで、省庁では他でないと思うんですけれども、コーチングという施策を行ってるんですね。なので、採択した事業者に対してお金を渡すだけではなくって、その事業が良質に納品できるようにコーチングをするっていう業務を、去年実施いたしました。で、それがですね、割と、まあ、手前味噌なんですけれども、うまくいきまして、まあ、今年にも続いているんですけれども、まあ、なので、昨年は13事業者、が、13事業者が、採択されたんですけれども、まあ、ちょっとコロナっていうこともあって止まってるところもあるんですが、その中での10事業者が、継続、3事業者が継続以降というですね、今まで、まあ、ぶっちゃけ5分の4とかなくなってた中でですね、継続性の、高いですね、事業を、構築することができましたねということで、今年もやらせていただいてます。で、まあ、ちょっとで結局ナイトタイムエコノミーって結局何なのみたいな話よくあるんですけど、まあ、さっき言ったような、まあ、お酒とか、まあ、なんていうんですか、まあ、音楽とかみたいなイメージがあるかもしれないんですが、実はですね、まあ、夜の授業っていうのは実はこう多様ですよということで、去年これシンポジウムで発表させていただいた資料なんですけれども、これがちっちゃいな、ということでですね、実は、まあ、夜の、実はですね、コンテンツっていうのは、もちろん音楽とか飲食とかも、まあ、工業とかあるんですけれども、まあ、去年も、まあ、ワールドカップの事業っていうのもあったんですけれども、もちろんイベントあったりとか、マイスもあったりとか、祭り花火みたいな、まあ、今年全滅ですけれども、実はお花見とか、温泉とか、観光地とか、まあ、水辺の活用とか、
もありますし、まあ、今年の授業でありますけれども、国立公園の活用ですね。あとは、美術館、博物館ですね。文化財、実は美術館、博物館、日本に5000個あると言われてるんですけれども、まあ、うまく活用できてないということだったりとか、神社、仏閣などのユニークベニュー。これらは実は、まだまだ活用度が高いんではないかということで、去年、このような授業をさせていただいていて、実はそのナイトの事例っていうのがあまりないので、去年は割とこう多角的に、授業をですね、採択を、観光庁として、しました。で、実はそのじゃあコーチングってどういう作業なのっていうことでいくと、ごめんなさい、まあ、その事業自体が、まあ、先ほどもお伝えしたようにですね、継続性高く、今までやっぱりその、採択をして、なかなかそのタイミングでは予算もあるので、そのお金を使ってプロモーションしたりとかコンテンツ造成を作るんですけど、翌年になってしまうと、まあ、結局プロモーションもできないし、LP は作ったものの誰も見に来ないから、そのままLP も更新されないしっていうことで、で、コンテンツ作るにも、じゃあ集客して、マネタイズがうまくできないのでって話になるので、それをいかに、まあ、コーチングというかですね、事業継続させるためにどのタイミングで、どういうコーチが必要なのかということで言うと、まあ、まずはプロモーション集客に困ってますと、コンテンツ自体はいいんだけれども集客に困ってますというところに対して、プロモーションの、まあ、ディレクションであったりとか、あとはそのコンテンツ自体がやっぱりこう後でもご紹介しますけど、やっぱこう照明とかですね、ライトアップなんだよ、ナイトタイムエコノミーなんでってことで、割とこう、まあ、びっくりするのが、現地のこう村役場さんとか、市の事業、方でやってしまうみたいな事業も、まあ、割とあってですね、もちろん、東京から、まあ、演出家連れてきても、まあ、そのまま高いお金がかかるだけなんで、なるべくエリアでちゃんと実現することっていうのが、まあ、すごく大事だと思うんですが、まあ、これらがですね、割とこう、地元の照明会社さんを使うんですけど、もう明かりが分かんないとかもあるので、そういう、まあ、コンテンツを磨き上げるみたいなことも、やりましたというのが、昨年ですと。で、あれよいしょ。で、どういうことをやったかというとですね、まあ、事例としてまあ、空き家の活用ですね、これは富士吉野の事例で、去年もシンポジウム、ね、とかいろんなところで発表させてもらったんですけど、まあ、そもそもの立て付けからですね、少しちょっと合意のもとにですね、継続できることをコンテンツとして、制作させていただきました。まあ、そもそもはですね、この富士吉野の事業というのは、まあ、富士山のふもとに飲み屋街が100軒ぐらいあるんですけれども、外国人をうまく取り入れてないんだということで、申請いただいたときはですね、まあ、スナックで外国人がスナック体験できるみたいな事業だったんですけど、場所自体は素晴らしいし絶対外国人来るし、ただそのスナックのまま体験をするってことが継続性が高いかとかですね、まあ、高齢者の方も多いのでスナックを運営している方ちょっと無理があるんじゃないかと、まあ、割とこういう思いつきで申請される場合も多いんですけど、まあ、ここ自体は、まあ、例えばもう外国人のメニュー作るとか、なんかためのメニュー作るとか、そういうお話もあったので、どちらかというと外国の方が入っていいですよっていう、まあ、サインをですね、可愛く作るとか、ここにあるんですけど、あとはですね、そういうメニューを作って入りやすくするとか、あとはやっぱりデザイン性なんだということで、まあ、地元のこのエリアにですね、まあ、いろんな大学があるんですけど、建築チームのなんか本当にデザ、なんですかね、クオリティの高いデザインチームがあったので、彼らがちゃんと村を愛、村っていうかその町を愛していて、ここをよくしていきたいって思いがあったので、やっぱそのチームアップをして彼らがすべてもうクオリティとかクリエイティブを一つに統一して発信するってことが重要じゃないかということことで、こういうパンフを作ったりとか、サイトを作ったりすることで、そもそもですね、12店舗しか外国人受け入れたくないですっていう、外国人受け入れていいっていう、まあ、飲食店が12店舗だったのが最後60店舗になりましたっていう。で、あとはトリップアドバイザーをちゃんと登録してなかったっていうのもあるので、そういうところをちゃんと登録をして、で、しかもこう来てもらった外国人の方にちゃんとこう書いてもらって、書いてくれたら、コメント書いてくれたら、一杯差し上げますよってすることで、なんと60位からこちら 10位になるとかですね、ものすごい結果が出て、で、さらには、富士急ハイランド隣にあるんですけど、全然連携してなかったんですけど、富士急ハイランドから一緒になんか、
インバウンドに向けて盛り上がってるみたいですねっていうことで、きちんと発信することによって富士急ハイランドさんからお声がかかって、戦慄迷宮っていうすごい怖いですね、お化け屋敷があるんですけど、もともと空き家も多いので富士急ハイランドでもゾンビ出てくるし、空き家でもゾンビ出てくるみたいな形で、こちらもですね、街ぐるみでですね盛り上げるコンテンツができたって話なんですけど、何が重要だったかっていうと、ただ富士急ハイランドとイベントやりますっていうプレスリリースにしてないんですね。要は地域をインバウンドで盛り上げるためにこういう施策をやってます、空き家を活用して、でも空き家は本当に埋めたいんですって形で、報道に響くようなプレスリリースをちゃんと作って配信するってことをコーチングをさせていただきました。なので、そういうところが大きいのと、あと本当店舗店舗さんで地道にできること、こういうハッシュタグもう全くこうハッシュタグも決まってなかったので、何をこうハッシュタグとすると一番富士吉田が引っかかるのかみたいなこともちゃんと選定をしてですね、そのハッシュタグを上げていくような施策っていうのを、もうこの、おしゃれなデザインを施してもらうチームにちゃんとハガキみたいなのを作っていただくとかですね、実はそういうことが重要で、今ちょっとコロナ禍でなかなか外国人は来れないんですけれども、そういう街を活性化するためのっていう形では実は結構土台ができたという話を、いただいておりますと。で、そこでなんか、今年なんですけれども、どういうことをしているかというとですね、すみません、ちょっと滑りが悪くて PC を何度も落として、うまくできてなくて、よいしょ。で、今年なんですけれども、その去年の、一応ですね、ちゃんとマーケティングっていうのを生かして、どういうことをしているかということで、コーチングって観光庁が発信する定義なんですけれども、おさらいなんですが、こちらは、事業の自走による、継続および拡大を目指し、事業体制、計画、政策実施等に関して、改善、指導やサポート等を行うことと書いてあるんですけど、コーチング実施においてはプロモーション、クリエイティブコンテンツ等の各分野ごとにの専門家を、事業の状況に応じ適宜配置ということで、去年もそうなんですけれども、プロモーションの分野であったりコンテンツの分野であったりとか、あとはデジタルの分野みたいなところで、専門家ですね、派遣させていただいて、割とこうちゃんと伴走して寄り添ってあげて事業を納品するということを、しております。で、今年ちょっとコロナなので、もちろんその、採択してからですね、事業の、そもそもイベントをやりますってイベントなくなるとかですね、そもそもちょっと人をたくさん呼べないとかですね、じゃあマネタイズどうするんだとかですね、いろいろあるんですけれども、結局はですね、どこの事業もおしなべていることは、これちょっとナイトとは関係ないんですけれども、とにかくですね、情報がもうあまりにも散乱してるんですね。こういうプロポーザル取った時に作った LP を更新していないであったりとか、地域名観光と検索してもですね、同じような場所がたくさん出てきたりとか、自然がとても素晴らしい場所だったりするのに、例えば、SEO 的にはやっぱり LINE トラベルとか楽天トラベルが上がってくるので、例えば五島列島みたいなもう自然が素晴らしい場所で一番上に来るのが、LINE トラベルで、一番メインの画像がレンタカーの画像だったりとかですね、なんかもう SEO でちゃんと、そのエリアの例えばその、自治体のですね発信するオウンドメディアですね、公式サイトにちゃんと連携をして、その情報が載っているかどうかっていうのを、まず情報発信の整理っていうのを一番最初に今回お願いしています。なのでちょっと夜とは本当関係ないという話をさせていただいてるんですけど、あとはアセットできるプロモーションが形成できているかって話なんですけれども、割とまだまだ SNS をなんていうんだ、やっとけばいいやって形でやっていらっしゃる事業者さんが多いのと、OTA などのグローバルの、先ほど
、やっぱり圧倒的にトリップアドバイザーなので、そちらちゃんと活用できているかとかあるんですけど、今のタグルという言葉があって、大学とかでもちょうどマーケティングとか SNS だったりとかを私も講義してるんですけれども、まあ、Google でググってもですね、Google って割と総括的な情報を上位にピックアップしてくるので、割と今、若い世代ですね、海外とかは特に増えてるんですけど、ハッシュタグ検索っていうのが増えているので、インスタグラムとかをやらないとですね、なかなか選ばれないっていうことができているので、そういうところをやっていきましょうとかですね、ちょっとそういう、まずは、打ち出したいこととか、作った事業っていうのがちゃんとリーチできるのかっていうことを、やらせていただいているっていうのと、もう一つ、デフォルトでやらせていただいているのが、現地にて、やっぱりその制作だったりですね、プロモーションとかを運用するキーマンを開拓できているかっていう話なんですけど、先ほどもお伝えしたように、要は市の観光局で制作しますとか、村役場でやりますとか、割とあったりとかしてですね、ちょっと震えるんですけれども、まあ、そういう対して、東京からとかじゃなくて、高い人たちをまた派遣するんではなくて、で地域でちゃんと制作ができる人で、まあ、多少できなくても一緒にそれをイノベートしていこうという気概のある人たちをちゃんと見つけれるかどうかっていうのが非常に重要なので、まずそういうところが、そういう人たちを見つけてないっていうか、そういう事業者をちゃんと獲得して、ていない、エリアに対して、まあ、まずそういう人たちを一緒に見つけましょうっていう、近くの大学はないですかとか、この近くでイベントの制作者は誰ですかとかですね、まあ、寄り添ってそういうところを探してて、割と見つかるっていうか、ほぼ全部見つかってますね。なので、そういう人たちは探すことが非常に重要なので、そういうことをお話をさせていただいてます。あと、まあ、コロナ禍におきなので、これは先ほど、まあ、最近梅沢さんとかもかなり推進されている富裕層観光みたいな話なんですが、まあ、やっぱり大人数を集客できないので、どうしても少人数になってしまいますよねと。となると、まあ、客単価をやっぱり上げなければならないということになりますよねと。で、そうすると、客単価上げるためにもやっぱり宿泊してもらうことがすごい重要になりますねって、まあ、ナイトタイムエコノミーって結局夜の経済活動なんですけれども、宿泊することでやっぱり単価すごい上がるんですね。特に観光っていうところの分野においては。で、そうするとただ何もないの泊まるかと泊まらないですよね。だとすると泊まる理由とというか、朝何かがあるから、朝5時に神社行きたいから泊まらないととか、夜こういう素敵なイベントがあるし、夜ここでどうしてもご飯食べたいからとか、まあ、夜こういう素敵な星が見るから泊まりたいとかいう話になるので、その理由を作ることが必要だし、かなりこのコロナ禍においては、やっぱりこう客単を上げて、さらに宿泊してもらうってことが重要になりますねと。で、宿泊サメのコンテンツ開発磨き上げ、また認知獲得できているのかと。もうそもそもは泊まれるんだけど、それはちょっと富裕層に向けての商品ってちゃんとあるのかとか、そもそもその泊まる施設っていうのはちゃんと検索できるのかとかですね、そういうところからもう一回一から見直したりとかっていうことをしてます。で、本当にですね、まあ、高単価っていうのを意識するのが泊まるだけじゃないとも重要で、一律の商品である必要性はないですよっていう話をちょっとしてますっていうのをちょっとご紹介させていただきます。なので、ちょっと、夜という話からは少しこう、ちょっと広がった話になったんですけど、今実際にやってる業務をですね、ちょっと、ご紹介させていただきました。はい。長谷さん、ちょっといいですか？はい、皆さんにいただいたコメント見てると、結構、はい、地方部でのナイトタイムエコノミーってそもそも何があるのかなっていう多分問いを持たれている方が多いので、はい、僕去年の13事業のうちいくつかちょっと写真を出すので、長谷さんそれを見て具体的にどういう事業ですっていう話を説明してもらっていいですか？あ、はい、ちょっと僕が共有します。手元にあるやつをささっと出すので、これかな。はい、4つぐらいあるんで、長谷さんお願いします。具体的に何をやったか。これは青山ですね。これは、青山っていうか表参道の、国連大学前で、なのでこれは東京の、まあ、都心の、コンテンツになるんですけれども、国連大学の前でやってるファーマーズマーケット、週末ですね、のファーマーズマーケットなんですけれども、これが夜なかなか、許可が下りなくて開催できてなかったんですね。しかも実は、表参道、昼間は海外の方もすごくたくさん来てるんですけれども、結構夜閉まるのが早いので、みんな六本木流れてしまうということもあって、夜をやっぱり盛り上げたいんだっていうお話で、ただ、まあ、国連大学さんの許可が下りなかったんですけれども、これは観光庁と事業するっていうことでパーミッションが取れたって感じですね。で、許可が下りで、で夜やるとですね、お酒が売れるんですね。で、ここでのコーチングっていうのは、まあ、ボトル売りをするために、
実はですね、試飲し放題というメニューを一緒に作らせていただきました。なので、3500円で、ナチュラルワインとか日本酒とか全部飲み放題ですよって話にして、で酔っ払うとみんな買っていくんで全部売り切れたんですけれども、それでかなり単価、売り上げを上げたっていうことがあるんですけれども、やっぱりそうお酒が出るので昼間の売り上げの、倍になったっていうのが成功事例ですね。しかもそのやり方ですね、試飲し放題みたいなやり方もすごい良かったです。で試飲したらやっぱり何度もすると買わなきゃっていうユーザー側のインサイトが起こるので、それで成功したって話ですね。はい、はい、D がこちらです。はい、天の橋立てですね。これは京都の、奥地というかですね、天の橋立てって、まあ、観光地としては有名なんですけれども、夜、まあ、京都から車で2時間とかですね、かかるのもあって、なかなか宿泊が増えない、いい宿もあるんですけどということで、増えないということで、このビーチを使ってですね、船に移動して、こういうイベントを、まあ、毎年やっているんですけれども、これをもうちょっと外国人を呼びたいということで、海外に発信するような施策をしました。で、何でしたっけ、越後、何でしたっけ、丹後ちりめんだ、はい、ちりめんの産地でもあるので、着物を着ていこうみたいな形で、これは単価をかなり上げて実施したんですけど、まあ、全部売り切れましたということで、まあ、本当に単価を上げるっていうことに振り切って、割と上質なしつらいでですね、飲食とかも含めて、あと、ちりめんをちゃんと買っていけるような、売り場も作ってですね、ちゃんと売り上げ上げるっていうような、成功事例ですね。これも、もうクリエイティブに、相当こだわってもらいました。でもともとはセンスのいい人たちが、集っていたんですけれども、こういう絵を発信することがすごい重要ですよねと。ただインスタとかまたやってなかったのでこんな素敵にしつらえてるのになんでちゃんと発信しないんですかっていうことで、こちらも、ハッシュタグとかですね、この、まあバー、のまあ、名前ですね、あと天の橋立てっていうのを英語でですね、ちゃんと橋とかをつけて発信するみたいなことを徹底してもらいました。あとはトリップアドバイザーにちゃんとあげるっていうことも、来た人があげていくっていうことですね。はい、はい、3つ目です。ではい、これも神田明神なので東京なんですけれども、こちらもこう神田と言いながら、神田自体は夜はやっぱりこう外国人の方、昼は結構神田明神、集客があるんですけれども、夜はみんな丸の内にご飯を食べに行ってしまうので、あとそのこうお茶の水入れがすごい閑散としてしまうということで、神田明神で、まあ、夜市というイベントを定期的にやるということを実施しました。これは、まあ、コーチングのディレクションとしては、まあ、とにかく定期的っていうか、いつやるのかっていうのを発信しやすくしましょうと。で、ホテルも多いので、ホテルの人たちが、コンセルジュの人たちが紹介するのに、いつやってるかわからないって紹介できないから、これはちゃんとチラシも聞くので、チラシはちゃんと巻くっていうのと、で、それがいつやってるかっていうのが明確に しましょうということで、毎月最終、の土日みたいな形で、まあこのコロナでちょっと休んでたんですが、この秋からまた再開するらしいんですけれども、そういう日程を設定してもらうのと、あとここにはないんですけれども、この提灯をみんな取って帰るので、ありましたね、奥に。この金魚の提灯にしてもらったりして、撮影場所を増やすっていうことを、やらせていただいたりとか、なんかその単価が上がるように、キャッシュオンじゃなくてチケットを買ってもらうみたいなことだったりと、割とこう細かいところをですね、事業者さんと毎回詰めながらですね、はい、やらせていただきました。はい、でこれはまた継続します。はいですね。はい、で最後です。はい、はい、大阪ですね。これは大阪のリバーゴーアラウンドということで、大阪の、まあ、水と大阪なので、割とこう、道頓堀周りとか、中之島あたりとか、船が回遊してるんですけれども、まあ、外国人の方ばっかりになっちゃってるんですけど、夜回遊していなかったので、まあ、夜ですね、外国の方々が乗っても楽しい船を開発しようということで、このようなハロウィンとかですね、大阪のサンタランとか、サンタの、格好をして走るイベントがあったりするんですけど、それと連携して、船に乗ってもらって、南を街を回遊してもらうっていうイベントをやりました。で、これ恵比寿橋なんですけど、これグリコのマークがあるんで分かると思うんで、そこからみんな見るので外から見て楽しいしつらいにしてるんですね。で、あれ乗りたいって思うような仕掛けをするっていうことで、まあ、2回転してたんですけど、そういう形で周辺にいる人たちがちゃんと乗るっていう仕掛けが成功したってことですね。はい、というような事業ですね。はい、船の、まあ、水辺の活用ですね。まあ、あとはスポーツだったりとか、まあ、ライトアップが多いですね。でも夜の、はい、申請事業は。で、今年は圧倒的に自然でした。はい、
今ちょっと手元にすぐ出たもので4事業で2事業が一応東京ではあったんですけど、でもご覧の通りその神社を使うとか、あるいはファーマーズマーケットのように別に日本中どこでもやるポテンシャルのある事業ばかりだったかなと思います。で長谷さん今話をした資料、先ほどグループチャットの方にリンクを貼っておきましたので、そちらをご覧いただければダウンロードできます。それから、今年の31事業についてはまだリストしか出てないんですよね、長谷さん。そうですね、はい。はい。31事業のリストは、長谷さん、後でちょっと、リンクをチャットの方に貼ってください。皆さん多分ご関心あると思うので。はい、で、ちなみに、今年に関しては、東京の事業一つもなくて、たまたま一個一個の、事業のクオリティを見て選んでいったら、全部、東京以外の、事業になっていて、そういう意味では事業のバラエティさらに増しています。そうですね、今年は全国にナレッジできるようにという形で自然系もあれば富裕層向けのアグリツーリズムもあれば文化財の活用もあればみたいなオンライン、地域をちゃんと発信するオンラインサロンっていうのがいかにプロモーションを寄与するかみたいな調査事業もありますし、あと花火大会がコストがかかりすぎるのは、今年はいろいろなくなりましたけど、これを警備費とか運営費を低くしてちゃんと、収入を増やすにはどうしたらいいかっていうことをきちんと政策なんていうんですか、そこの検証するっていうような事業もあります。はい、かなり幅広いですよね。はい、村上さんどうします、続けますか。はい、このまま梅沢さんの方でお話をしていただければと思います。はい、よろしくお願いします。はい、わかりました。梅沢です。よろしくお願いします。長谷さんと一緒にナイトタイムエコノミー推進協議会の、立ち上げメンバー兼理事をやっています。で、私の、じゃあちょっと簡単に、紹介と、それから、ちょっと補足的になりますが、今ナイトタイムエコノミーからスタートをして、で文化観光全般それから富裕層観光というところにもちょっと我々、ある意味で、活動範囲を広げつつあるので、そのあたりの動きについてお話をしたいと思います。まず私自身の紹介なんですけども、もともとの本業は AT カーニーという経営コンサルティング会社で、コンサルタント25年ぐらい、これはもう本当に大企業向けの戦略コンサルをやっていた人間です。で、2つ目の CIC 東京というのは、今日実はメディアにかなり載ったんですけれども、国内最大規模の都心型のスタートアップ集積拠点を立ち上げる米国初の会社で、こんなニュースが今日の産経新聞に、これ2月か、ごめんなさい、今日の産経新聞にも載ってるので、ご覧いただければと思います。で、今日のメインテーマはこの3つ目のジェーネア、ナイトタイムエコノミー推進協議会で、こちらで長谷さんがかなり、全国の現場の事業の支援をしてくれているので、僕はどちらかというとそれ以外 の, 作業含む、政府への、政策立案の支援みたいなことも含めて動いていると、そんな状況です。で、2週間ほど前に、官邸の菅官房長官が主催をしている、観光戦略実行推進会議で、こんな話をしました。夜に限らずなんですけれども、特にこのコロナ禍、富裕層観光に大きく舵を切りませんかという提言をしています。で、なぜ富裕層観光かとこういう話で、もうこれも皆さん感じてらっしゃる通り、しばらくウィズコロナ期が続くという前提に立つと、やっぱり密は作れないから、これはもう顧客単価を上げて、で、お金をちゃんと払っていただける方により安全性を高めた観光体験を提供していくということで、当面我々やっぱり生き延びていかざるを得ないだろうというふうに思っています。で、まずは国内のお客さんが相手になるということだと思うんですけれども、ご存知の通り、富裕層になればなるほど、ある意味国内外とこういう区切りは意味をなさなくなって、ニーズが共通してくる部分が多いかなというふうに思うので、今年から来年にかけては国内の新富裕層をメインターゲットとして富裕層観光を開発し、で本格的にインバウンドが戻ってきたときに、海外の富裕層に向けてそのサービスを提供するという考え方が、最も合理的なんではないかということでこういう話をしています。で、もう一つこの地方創生への貢献ということで、地域のブランド価値向上であったり、あるいは地域の文化産業伝統産業の
維持継承、収益性向上であったり、あるいは富裕層を、迎えるということになると、今以上に、街並みとか景観に、やっぱり投資をしていく必要もあるし、その原資も作る、エンジンにもなるというふうに考えています。で、政府に本気で動いてもらうためには、やはり目標の数字が見えた方がいいだろうということで、観光庁が今までに試算をしてきたものに少し私が手を加える形で、どのくらいのポテンシャルが富裕層観光にあるのかという数字もお示しをしました。で、2019年断面でいうと、着地消費100万円以上、米豪、英独仏プラス中国、6カ国計で、5500億の市場規模でした。で、それに対して、富裕層人口の各国の自然増、この6カ国での自然増で、5年間で2700億、それから富裕層旅行の獲得シェアの向上をこの6カ国で実現すると、約9000億ということで、5年ぐらいで、1兆7600億ぐらいに積み上がる、したがってこの左との差分を取ると1兆円以上の差がありますねと、こういうふうにお示しをしています。で、さらに、この数字を同じ前提で2030年まで引っ張ると、3兆円ぐらいの、潜在市場はありますよと、こういうお話をさせていただきました。で、実際ご存知の通り、日本国内でいくつかやはりもう富裕層のデスティネーションとして成功してきたところがあります。東京はもちろんなんですけれども、例えば左下の瀬戸内、ナショナルジオグラフィックトラベラーでも高い評価を得ていますし、世界中のアートファンが、日本のアートといえば直島ということで来てくれているし、それからもう一つの富裕層セグメントであるサイクリストたちは、しまなみ海道を目指して来てくれていると。ニセコは言うまでもないですし、それから熊野古道も、特に欧米豪を中心に富裕層比率が高い、集客ができてきたというのが、コロナまでの実績だったと思います。で、テーマが、いくつかあるかなというふうに考えていますが、特に我々ナイトタイムエコノミーからスタートをして、拡張しているので、やっぱり文化観光の、富裕層向けと、こういうところは、積極的に活動していきたいと思っていまして、間違いなく一番重要なテーマはガストロノミーかなというふうに思っています。ところが、日本全国の食あるいはお酒、これ大変競争力高いんですけれども、残念ながらその美味しい、お店があるところあるいは、有名な酒蔵があるところに、必ずしも、質の高い高単価の、宿泊施設が揃っているわけではなかったりします。それから、農泊も随分、農水省中心に進行してきたと思うんですけれども、上質なアグリツーリズムが日本に存在するかというとかなり限られているなというふうに思っていて、そのあたりはこれからの掘りどころなんじゃないかというふうに思っています。それから、2番目がアートツーリズムです。先ほど直島の話もしました。それから、金沢21世紀美術館あるいは、越後詰まりの大地の芸術祭、さまざまな海外からも誘客がある程度できている、アートのデスティネーションがあります。ところが、これら遠隔地にある、これらの拠点、やはり高級な宿泊施設がほぼないので、潜在ニーズはあるにもかかわらず全然お金を落とせてもらえていないと、こういうところが課題だと思っています。特にガストロノミーもアートも、メインのお客さんは富裕層なので、彼らが気持ちよく、泊まって、1泊15万円、あるいは30万円、落としてもらうような宿泊施設をちゃんと整備をし、でそこで美味しい食も提供できるということになれば、一気に、顧客単価が上がるので、我々日本に誘客できているお客さんの中でも、実は富裕層観光としてちゃんと扱えてなかったと、こういう潜在顧客が随分多いんじゃないかなというふうに思っています。建築とか庭園というのも、同様だと思います。建築に関しては、建築業界のノーベル賞と言われているプリツカー賞というのがありますけれども、プリツカー賞の、受賞者を一番多く輩出している国はアメリカと日本です。で、1960年代のモナリズム建築、あるいはメタボリズム、のような、日本が一つの重要拠点になって世界に建築のムーブメントを発信してきた実績もあります。最近で言えば隈研吾さんが、世界中で、人気建築家になって、木造の、よりエコなサステイナブルな建築というのも、日本発で世界に広がっているところもあります。
で、こういう建築物を見に世界中から、まあ、マニアが訪れてくれてるわけですけれども、そのデスティネーションにじゃ宿があるか、あるいはレストランがあるかというところもほとんどないという状況なので、まあ、このあたり、デスティネーションにあるコンテンツと、それから、ちゃんと顧客がお金を落とせて、クオリティの高い体験を得られるような宿泊と飲食をどうセットで作っていくかということが、まあ、大事かなということで、この会議でも、高級な宿泊施設をちゃんと開発しましょうという話と、それから、ハイポテンシャルの観光資源と、この宿泊施設を紐付けして、まあ、面的に、まあ、開発をしていきましょうと。で、まあ、今日は文化の話を中心にしていますが、もちろん、自然というのも富裕層観光の、まあ、最重要コンテンツなので、この国立公園のような豊かな自然があるところ、あるいは文化のデスティネーションがあるところで、まあ、この1と2をセットでやっていくと、まあ、そのためにはさまざまな政府の関連施策も、もっと緊密に紐付けていく必要がありますねということで、まあ、例えば、現在文化庁が、博物館等を中核として、まあ、文化クラスターというのを日本中に作っていこうという施策を打っていますが、これをどれだけ、その観光体験、観光収入という観点で、拡張していけるかということも重要です。あるいは環境省の国立公園満喫プロジェクト、農林水産省のセーバージャパン、あるいは経済産業省がやっているクールジャパン機構による、関連事業者への投資、このあたりを、まあ、今私が申し上げているようなこの富裕層観光の視点で、どう軌道修正をし、より緊密に連携させていって、まあ、シナジーを実現するかということが大事だと、こういうふうに、まあ、解いて回っている最中です。まあ、この秋からこの富裕層観光に関しては、ちょっと本格的に検討しようという動きも見えてきているので、関連するお仕事をされている方は、ぜひ、また私に、いろんな問題提起なり、あるいはアドバイスなりをいただければ、ありがたいなというふうに思っているところです。私からは以上です。ありがとうございます。お二方に拍手でお願いします。はい、結構ですね、いくつかの質問もすでにありまして、で、私からもですね、ちょっと梅沢さんと、中谷さんにですね、お伺いしたい部分はあるんですけれども、まあ、先ほど特に梅沢さんのお話で、富裕層のお話の重要性と今後としてもあるということで、ズバリその宿泊、まあ、ナイトタイムエコノミーの枠で言うと、そもそも泊まる場所というのか、魅力的な泊まり先がないということとか、あと観光資源とその泊まり先の連動性ですかね、がないというようなところかも一番のペインポイントですかね。観光立国の政策として考えれば、そこが一番重要だと思います。はい、結局、ナイトタイムエコノミーのコンテンツだけ作っても、泊まるところがなければ意味がないし、まあ、泊まるところがしょぼくて、一泊5,000円しか取れなくても、まあ、やっぱり観光収入にはつながらないわけで、必ずしも高級ホテルだけとは言いませんが、いろんなプライスポイントで、より質の高い宿泊体験をちゃんと提供をし、でその宿泊体験の質に見合ったお金をいただく、で富裕層を誘引することのできるデスティネーションであれば、当然富裕層から一泊、まあ、できれば10万円以上、本当に取れるところだったら何十万円といただけるような、やっぱりデスティネーションに進化をしていくってことができれば、このウィズコロナ期も乗り切れるし、その先の観光収入を大きく積み上げていく原動力にもなると思います。なるほど、ありがとうございます。で、それに踏まえてお二方にお聞きしたいのが、ズバリ今行けてるっていうか、行けてる、なんだろう、ちゃんと刺さるよっていうような場所が、なんかその地域っていうのか、実際に今存在してるかどうかっていうことと、もうちょっと頑張れば伸ばせそうなところって、なんかあります？ピンポイントで。さっきの私が申し上げた続きで言えば、もう本当に、直島、犬島、手島がまずその最右翼ですね。うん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 。海外の、特に英米の富裕層と話をしていて、日本への観光って話になると、もう何割かのシェアで直島ってキーワードが出てきます。で、行ったことある人が、まあ、最近もう大多数になってきましたけど、まだ行ってない人がいると、あんた早く行きなさいよと、あそこはすごいわよってやっぱり話になる。
で、そういう富裕層の人たちってみんなアートコレクターですから、年間何億円稼いでる人が、あるいは金融資産で何十億何百億持ってる人がゴロゴロいて、で、彼らは当然そのアートを見に直島に行った時に、顧客単価 5万円の宿に泊まって満足してるわけじゃないわけですよ。はいはい。だからそういう意味ではそのアートのデスティネーションになってるところは全部その高級ホテルを作る ポテンシャルは大変高いと思ってます。で、1に直島、あと金沢、それから越後、つまり、まあ、この辺はもう明らかです。 ありがとうございます。あれ、内田さんがいらっしゃるかと思ったんですけど、いない？あれ、内田さんいなくなった？いないかな。いらっしゃいましたね、直島の方がね。そうですね、いらっしゃいました。多分一回抜けたかもしれないんですね。残念。じゃあまた戻ってきたら話を突っ込んでみようかなと思います。はい。ですね。他になんかご質問で、山田大使からのご質問をぜひ、直接お話ししていただきたいと思います。よろしくお願いします。いらっしゃらない？ブラジルから山田です。日本ではナイトタイムエコノミーをやっていくときにやっぱりその、夜遊びに行って帰る交通機関がないとか、そういう問題もあると思います。日本は非常に治安がいいんで、本当ならナイトタイムエコノミーもっともっと盛り上がっていいと思うんですけども、そのナイトタイムエコノミーを盛り上げていくために必要な、まあ、公共のインフラっていうか、交通機関以外にもあるかもしれませんけども、それはどういうふうに変えていけばいいのか、あるいは変えることができるのか、おそらくナイトタイムエコノミー推進協議会でもいろいろ議論されていると思うんですけど、そのあたりを教えていただければと思います。はい、じゃあまず私から、まず協議会で議論して提言してきたことは、一番は交通公共、公共交通のインフラを、まあ、必要な部分は整備しましょうということで、まあ、大都市の例で申し上げれば、例えば東京だったら営団地下鉄の何本かの線、まあ、例えば渋谷とか六本木とか、あるいは銀座とかというデスティネーションがあるところを通ってる線ということになるので、まあ、例で申し上げれば銀座線、丸の内線、日比谷線、みたいなところと、それから山手線を、まあ、本当は朝までと言いたいところですが、せめて、最低限金曜日と土曜日の、深夜3時まで、動かせませんかみたいな提案を、まあ、国交省に対して、2年ほど前からしています。大阪であれば最低限御堂筋線、プラスアルファということになると思います。で、まあ、悩ましいのは地方部で、そんなにお客さんの数が、想定できないから、まあ、例えば電車を動かすっていうのは現実的でないとすると、まあ、どういう交通手段が一番地方部で、まあ、コスト効率がいいのかっていうのは一つ一つ考えていく必要があるだろうと思いますが、基本何らかの乗り合いの、自動車ということになるんだろうと思います。で、そこではライドシェアのサービスも一つ有力な手段だと思うので、まあ、我々協議会としてはライドシェアを全面的に禁止するんではなくて、必要なところはどんどん活用していきましょうよという提案はしてきていますが、なかなか穴を開けられずにここまで来たっていうのが現状です。で、ちなみに今年実は、1月2月に大阪の御堂筋線を、2日間限って、動かそうというプロジェクトがあったんですが、ちょっとコロナが来てしまったので止まってしまったっていうちょっと残念な状況ではあります。ありがとうございます。長谷さん、補足とかもしあればお願いします。そうですね、梅沢さんに全部お話しいただいたんですけど、でも、まあ、そもそもまず結構都心からなのかなと思っていて、まあ、その夜間に夜中まで遊ぶ場所っていうと、なんかその以前なんか国土交通省の実証実験で六本木から渋谷にバスを走らせたみたいな時期あったらしいんですけど、いやいやタクシー乗るわみたいな話だったんですが、割とその梅田まあ、大阪も例えば難波から梅田まで走っても2000円ぐらいなんですね。だから夜中がっつり遊ぶ人は まずは本当タクシーとかで十分かなっていう、まあ、これでこうライドシェアができるようになるともう少しライトに遊べるようになるのかなっていうのは思ったりしますね。はい、でも、まあ、遊びたい人はまずはタクシーで、そんなに1万とか絶対かからないのでホテルまでだいたいその距離で帰れるので、
まあ、ちゃんと夜コンテンツだけしっかりしていれば、まあ、交通機関はそんなに大きな問題じゃない、まあ、遠くまで星見に行くとかまた自然を見に行くとかコンテンツが様変わりするとまた必要なんでしょうけど、はい、感じですね。ありがとうございます。ちょっと私の主観かもしれないんですけれども、はい、なんかちょっと待ってください。うちの外国人と、まあ、定義が、まあ、多分普通の層の人と富裕層は多分また変わるかと思うんですけれども、まさに梅沢さんがおっしゃる通りで、富裕層の場合ですと逆にお金の余裕ある程度もあるので、自分が満足さえあればお金はいくらでも出せると。その場合はもう完全にもう自分のマイカーとか運転手付き の, 運転手さん付きの車とか もう手配しちゃって、そのままでどこだって行くと、そういうような形なんじゃないかなと思うんですよね。だから多分一般の、多分山田さんがお話しされてるのか、多分一般の消費者っていう富裕層ではない本当にたくさんの大勢の方たちは多分二次通行の話の心配になる。で、ただ梅沢さんの視点から言うと、だからこそちょっと先にもうちょっと富裕層を先にスタートした上にやっていくっていうことも一つの考え方なんじ�ゃないのっていうような、多分別の視点からのなんか考え方かなということの理解なんですけれども、いかがでしょうか梅沢さん。あ、ごめんなさい、ちょっとついていけてなかったです。もう一回質問お願いします。なんだろう、視点がやっぱりもし一般の人から見るとっていう感じの場合ですと、どうですかね。まあ、まずナイトタイムエコノミーはいろんなターゲットの設定がありえて、で、まあ、今年に限って言えばあんまりお客さん呼べないし密も避けたいから顧客単価上げたいですねっていうのはすごく強く出ていますと、うん、なのでまずその場所にどういう人に来てもらえそうか、で来てもらったらどういう体験を提供したら彼らが満足してくれるか、でそれに見合ったプライシングはどうかって考えるのが基本なので、別に富裕層だけやりましょうと言ってるつもりではないです。だけど、ここまでの日本の観光立国は、富裕層観光のポテンシャルもこんなに高い国なのに、そこはほぼネグレクトしてきたように僕は感じているので、それあんまりもったいないでしょ、だからこれを機会に、ちゃんとそこを開拓しに行きましょうっていうふうに言っています。ありがとうございます。すごくクリアになりました。はい、他に何かご質問とか、そうですね、ちょっと富裕層、若干富裕層の話になっちゃうんですけど、富裕層がよく見る情報源の順番を教えていただければと思いますという質問があるんですけれども、例えばサイトなのか SNS プラットフォームなのか知り合いなのか、どっちの情報源をどっちの順番で来るなのかっていう、もしご共有いただければと思います。大きく言うとすごく2つのパターンがあるような気がしていて、割とニューラグザリーというか新世代の、フットワークのいい、富裕層、まあ、日本が今ターゲットにすべきはまずそこかなと私も思ってるんですけど、はやっぱり自分で ある程度検索をして、で情報収集するっていうことと、それからそのきっかけにはやっぱり友人の口コミっていうののこの組み合わせだと思います。なので一回来た人の満足度を上げて、その周りに口コミで広げてもらえるような体験を確実に提供しつつ、いざ検索をしようと思った時にすぐにストレスなく検索できる、その情報をゲットできる、あるいは予約をできるということを組み合わせればニューラグジュアリーの層はいけると思います。で、より、シニア層の超大金持ちだけど、全部もうトラベルコンシェルジュに丸投げみたいな比較的昔からいるタイプの富裕層は、やっぱりそのエージェントのネットワークにどれだけ我々が魅力的な商材として、認識をしてもらえるかと、こういう類のマーケティングになるので、この2つは、まあ、両方やるべきなんですけど、だいぶ違うアプローチかなというふうには思ってます。ありがとうございます。またですね、次の質問、富裕層が観光する場合、交通手段はタクシーであるいはレンタカー、それとも彼らは共有のバスや電車を使うのでしょうかというご質問ですね。まあ、基本はタクシー、それから、比較的高級車のレンタカー、まあだからタクシーもそういう意味ではちょっとクオリティ高いものを、まあ用意、まあ、タクシーあるいはハイヤーでもいいんですけど用意したいですよねと。
で公共交通って意味で言うとだから新幹線はもちろん使いますし、まあ、地方部でもある程度電車は使うと思いますが、でも、二次交通のクオリティをちゃんと上げないと、いろんな観光地そこで失敗すると思います。なるほどですね、ありがとうございます。なんか他でも海外だから結構歩きますよね。結構3駅4駅平気で歩きますね、それぐらいだったら。はい、それはもう富裕層とか関係なく海外の方結構歩く、欧米人の方歩くっていう、はい、まあ、データは出てます。なるほどですね。じゃ逆に交通手段使わないで歩くっていう手段も、まあ、ぐらいのだったら日本人だって歩く距離じゃないんですけど、それぐらいの距離歩くっていうのお話結構いただきます。はい、あとはサイクリストと富裕層、サイクリストには富裕層多いので、いい自転車を用意しておけば結構レンタサイクルで回りたいっていう人はいるようには思います。ありがとうございます。意外と結構なんか歩きとかサイクリングっていう発想があんまり富裕層とイメージができてなかったんですよね、意外と。はい、他の方は何かご質問もしあれば、マイクつけてご質問をいただければと思いますが、いかがでしょうか。なければそろそろグループセッションをやろうかなと思いますが、ちょっと待ったっていう方います？はい、 OK です。じゃあちょっとですね、一回ここでグループセッションをやりたいと思います。でちょっと皆様に15分ぐらいですね、時間をお話しの時間をつけますが、話の中ではそもそもそのナイトタイムエコノミーっていうのが、そもそも今自分がいる地域の中でできてるものをもしあればそれの話をしていただきたいし、むしろこれを伸ばせるんじゃないかっていうような話をちょっと皆様で例を挙げていただきたいなと思います。はい、京都から参加している島田です。長谷さんどうもご無沙汰です。ご無沙汰してます、うん、どうも梅沢さんも時々お会いさせてもらってありがとうございます、はい、ちょうど今我々のチームで各地域の、南米とかまたは、イギリスとか、まあ、そんなところのナイトタイムとまたは、文化の結果的には文化としてのどう接点を夜に作るか、まあ、そんな話が中心になって話してました。でその中でやっぱ面白いなと思ったのは、パブとか行って人との出会い、夜に、労働者なのか旅人なのか富裕者なのか、まあ、ごっちゃ混ぜになって人と出会って話してる、まあ、クラスター発生しそうですけど、まあ、そんなやっぱり出会い、夜の出会いが楽しいんじゃないか、まあ、そんなことで京都でも、祇園花町芸妓舞妓ちゃんと話したい外国人も多くいて、そこに対するナイトタイムエコノミーをどう、システム化するか、まあ、そんなことは京都で僕も議論したりしてます。でもっと言うならそれが朝まで続くとすごくまた、一夜を沸かすという意味じゃなくて、夜泊まってもらうことによって翌朝の座禅とか、まあ、そういったところへの観光収入とか宿泊が伴いますから、夜遊び、また朝も早起きして早朝から時間を過ごしてもらうためのマネタイズと仕組み作りも今日はヒントとして得られました。はい、ありがとうございます。すごい素晴らしいまとめでありがとうございました。はい、そしたら、はい、今のお話にちょっと乗っかるとですね、ちょっと今リンクを送ります、はい、夜間文化価値調査っていうのをこの観光庁の昨年のもう一つの事業としてやりました、うん、で、そこで言ってることは本当に、まあ、島田さんがおっしゃった話にそのものなでもあるんですけど、夜のその場っていうのはコミュニティハブでもあるし、それから新しい文化を生み出す場でもあるし、でそれが結果的には観光資源になると、まあ、この3つがうまくつながることがこうサステイナブルなナイトタイムエコノミーと、それから、文化の革新につながるよねっていう議論をしています。なので今日なんか集まっていただいている方見てると、やっぱりすごくいい感じになんかそこ混ざってるなと思うんですけど、私
ナイトタイムエコノミーをやり、それからまあクールジャパンでまあ文化コミュニティの人とも仕事をし、一方でネクスト東京ってチームで都市開発の人とも仕事をしてるんですけど、この3つのセクターがかなり分断されちゃってるんです。でも、地域に魅力的なその観光デスティネーションを作ろうと思ったら、実はそれ街づくりの話だし、その地域の文化創造の話そのものなんですよね。だからその3つをちゃんとつなげましょうっていうのがまあこの調査 の結論です。で、結論はシンプルなんだけど、いろんな分野の第一人者の人に相当いろんなヒアリングをして紡ぎ上げたストーリーなので、ぜひ皆さんにもご覧いただきたいし、いろいろなんか刺さるところがあるんじゃないかなと思います。ご覧ください。ありがとうございます。リンク貼ってありますので、ぜひご覧いただければと思います。青木さん、なんか青木さんのグループで面白そうな話をご指名お願いします。いや、どうしようかな。どなたでも大丈夫です。あ、じゃあ北海道にいる鈴、あれ何でしたっけ、鈴、あれ消えちゃいました。あ、鈴目地さん、鈴目地さん、印象に残ったことがあればお願いします。どうですか。はい、そうですね、なんか今先ほど私たちのグループでも、その京都 の、 島田さんの先おっしゃっていたことも踏まえてなんですけれども、そのあるものを生かすっていうところが大切になってくるなっていうふうな印象は私も受けました。うん、なので今後はどうやってその都市部のものを、都市部でいわゆる開催されるようなものが地方へ その横断できるものになりうるのかっていう、その人口なんか流動性っていうものを意識したような、そのナイトエコノミーっていうものをシステムを確立することができたら、私はベストだなっていうふうに思います。以上です。ありがとうございます。ありがとうございます。そこにちょっと付け足させてもらえると、本当に今のお話がすごくこう全国で起こっているというか、裏に世界遺産の山があるんだけど、そこをちゃんと PR せずに、なんかこう周辺の旅館だけをアピールするとか、なかなか登れない山だったりもするんですけど、歴史があって1300円のみたいなところとか、ここから見える橋がすごく水がもう湧き出ててすごい綺麗なんだけど、そこを無視しているとか、ね、もうすごいスピリチュアルな神社なんだけど、そこに看板立てちゃうとか、もうそんなことばっかりなんですなのでそこの本当に気づくことで、割と、まあ、さっき の冒頭にお話した富士吉田も、こんな寂れた飲み屋がこんな海外の人に人気になるのは思っていませんでした、市長がおっしゃってて、やっぱりこうそれをこう外から見た目線っていうのを見つめ直すっていうのが実はめちゃくちゃ重要かなと思います、ね。はい、気づいてないです地元の人たちが全然、はい、そこをまず見つけるっていうことで、まあ、本当コンテンツをこのコロナ禍にやっぱり一から作って、まあ、やっぱり周知していくとかって、まあ、リスクでしかないので、そこをまずやるというのはすごく賛成です。はい。はい、ありがとうございます。最後になんか萩本さん、誰かを指名しますが、萩本さんのご意見でもいいんです。はい、はいはい、私の意見なんですけども、まず前半 の、はい、ナイトタイムエコに僕ら関わってる人少ないと思うんで、すごい勉強になりました。で、まとめると前半の永谷さんの話は、まあ、3つの P があったかなと。まず 1個はプランニングで、例えば昼間のね、そのマーケットとか船を夜やりましょうとか、あるものと何かを新しい要素を組み合わせるっていうプランニングが1個、これアイデアですよね。で、2つ目はもうすごい周到なプロデュース、つまりその飲み放題シーンをつけるとか、そのなんか提灯の至るところの、あと外から見てにぎわってるとか、やっぱ周到なプロデュース、それからあとまあインスタも、ね、ないのかって話を言うと、プロモーション、やっぱこの3つがポイントかなと思いました。で、梅沢さんの話でやっぱり一瞬的だったのは、まあ、ポテンシャル、ポテンシャルあるんだけどもプロフィタブルじゃないということで、これも2つの P かなということで、3+5 ですね。で、っていう話を思いました。で、先ほど冒頭富士吉田の話出たんですけども、私途中でですね、富士吉田 の市役所の勝又美香さんを急遽呼んだんですけども、ちょっとお話をお伺いしたんですけど、話が長くなるかもしれないんで、1次会を閉めてから2次会の冒頭とかでプロデュースされる側の話を聞きたいと思うんですけど、いかがでしょう。はい、はい、1回閉めてどうですかね。ありがとうございます。じゃあ、時間も時間なので梅沢さんも退出しなきゃいけないので、はい、まず1回登壇者のお二方ですね、一言ずつですね、コメントお願いして締めたいと思います。じゃあ
梅澤さんからでお願いします。はい、本当にポテンシャルだらけですが、でもまあ今はお客さん来ないので、このお客さん来ない間に、次とその次のアクションぐらいをちょっとイメージしながら、なんか準備を、日本全国でなんかしていただきたいなっていうふうに思います。でやっぱり次狙うべきは国内の富裕層で、その次狙うべきは、似たような思考を持っている、まあ、海外の富裕層をそこに乗っけるというのが、なんか一番、戦略としては、多分利益も含めて持続性がありそうに思うので、なんかそこをトライする人が増えていただきたいなというふうに心から思っています。僕らで応援できることがあったらいつでもボール投げてください。今日はありがとうございます。ありがとうございました。はい、では長谷さんお願いします。はい、すいません、私の方もですね、ちょっと夜の話とは、関係なくなってしまったんですが、やっぱり今コロナでやっぱりやりたくてもできないことって、実施したくてもできないこといっぱいあるので、まあ本当にこの今だからできることっていうことで情報整理っていうところですね。何を本当発信すべきなのかっていうのと、あとはもう見つけることですね。なんかこう何にもないところなんだけど星がめっちゃ綺麗って、実はめちゃくちゃ、資産だったりするので、そういうことをちゃんと見つめることが非常に重要かなと思ってます。はい、梅澤さんと同じく何かできることはいろいろ手伝いさせていただきたいと思ってますので、今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。